チョコエッグを開けてみよう。今日はディズニーのキャラクターが中に入ったチョコエッグをみんなで開けてみるよ。中には何が入ってるのかな？まずは私がチョコエッグを開けてみるよ。中には何が入ってるのかな？チョコエッグは全部で13種類入ってるみたい。誰に会えるかな？開けてみるよ。チョコをオープン。中に入ってるのは一体何かな？これは一体何だろう？カプセルの中にはヒューイ、ドゥイ、ルーイのヒューイが入ってたよ。次は私がチョコエッグを開けてみるよ。今度のチョコエッグには何が入ってるのかな？箱をオープン。包み紙も開けて、チョコを開けてみるよ。カプセルの中には何が入ってるかな？カプセルの中に入っていたのはジーニーが入ってたよ。チョコから出してあげたから願い事何でも叶えてくれるかな？次は僕がチョコエッグを開けてみるよ。箱をオープン。チョコエッグをコンコン。ケースの中には一体何が入ってるんだろう？これはニックだよ。チョコエッグの中にはニックが入ってました。うわー、ニックだ。嬉しいな。尻尾もとってもふっさふさだよ。次は私がチョコエッグを開けてみるよ。今度は何が出るかな？キュアップラパパ。チョコを開けて、ケースも開けてみるよ。中には何が入ってるかな？これは一体なんだろう？101匹ワンちゃんに出てくるクルエラのつむつむだったよ。悪役だけどこうなると可愛いね。今度は私がチョコエッグを開けてみるよ。何が出るかな？すっごく楽しみ。箱を開けてチョコを開けてカプセルをオープン。カプセルから出てきたのはやったー！ミッキーだ！カプセルからはミッキーが出てきたよ。後ろ姿もかっこいい。やったねー。次はメロディーが開けてみるのなの。チョコエッグの中にはシークレットのキャラもいるみたいなの。誰が出てくるか楽しみなの。箱をオー
チョコを開けてみるのなの。コンコン。カプセルを開けてみるの。何が出るか楽しみなの。あ、これはオラフなの。オラフが出てきたなの。なんだかこのオラフ、面白いお顔してるの。オラフに会えて嬉しいの。残るチョコエッグはラスト1個。最後のチョコエッグは私が開けてみるよ。箱をオープン。最後のチョコエッグ、レアが出ればいいな。あ、もう卵が割れてる。カプセルの中には一体何が入ってるだろう。ドキドキ、ワクワク。それ。あれれ、これはまたまたミッキーマウス。今日のチョコエッグで出てきたのはミッキーマウス2人につむつむのオラフとクルエラ、ニックにヒューイも出てきたよ。ディズニーのいろんなキャラクターに会えたね。レアキャラはまた今度挑戦してみよう。みんなまた見てね。バイバイ。遊ぶームの動画は面白かったかな？他にも面白い動画がたくさんあるから、ここのチャンネル登録というボタンを押して、チャンネル登録をして楽しい動画たくさん見てね。動画の右上にあるこのマークをポチッと押すと楽しい他の動画を見ることができるよ。ぜひぜひチャンネル登録をして他の楽しい動画もたくさん見てね。遊ぶームの楽しい動画を毎日見ちゃおう。ココたまの動画もたくさん用意してあるよ。